はい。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 どれどれなんか、YouTube で見るとね、ものすごく肉が柔らかくなってとかね、言ってますけど、本当かな？おはようございます。今日も釣りに来ております。はい、釣れました。多分また釣ってるシーンはね、中途半端にしか映ってないと思うけど、カメラのね、向きがどうしても景色がいいところ向けちゃうんで、今ね、こっち側に向けました。また釣れるといいけど。さあ、第2ラウンド。よし。
よし。うん。いや、これも初めてやりましたけど、美味しいですね。めちゃくちゃ美味しい。めちゃくちゃ美味しいです、これ。実はね、これ使ったビールは、賞味期限切れているやつです。引っ越しの時にね、両隣にちゃんと挨拶しようと思って、2ケース買ったんだけど、1軒は住んでらしたんですけど、隣がね、もう1軒はね、住んでないですよって言われて、なんだと思って、じゃあ、友達にでもあげるかと思ってね、しまっておいたら忘れてね、そのまんまで、賞味期限ですね。賞味期限がね、8ヶ月過ぎてました。もう捨てなきゃとか思ってたんだけど、待てよと思って、賞味期限だったら大丈夫かと思ってね、消費期限ではないので、で、お酒はもう僕飲まないんで、どうしようかなと思って、人にもあげられないし、で、ふと思ったのが、ビール煮ってあったなと思ってね、で今回やってみました。まだいっぱいビールが、賞味期限ビールがあるんで、他の材料でもちょっとやってみます。今回はこのスペアリブと、豚のバラ肉ですね。この二つだけでもよかったな。なんかこれだけでは足りないかなと思って、これも入れちゃったんだけど、もったいないことしたな。いや、これ美味しいね。初めてやったけど美味しいね。これね、シナモンが結構効いてるね。うまい。めちゃくちゃうまいです。どれどれなんか、YouTube で見るとね、ものすごく肉が柔らかくなってとかね、言ってますけど、本当かな？これ。うん。うまいね。肉はね、塩振ってますからね。スペアリブうまいな。このバラ肉はどうだろうか。よし。どうでしょう。バラ肉どうですかね。美味しいかな？うん。うん。確かに。柔らかくなる。あの、豚骨にほどではないけど、確かに柔らかくできた。これうまいわ。うん。うん。
これ。うん。うん。パン。うん。のんびりして、あと、1時間ぐらいぼーっとしてですね、ちょっとだけやって帰るかな。で、お腹が減ったらさっき釣ったやつ焼いて食べます。それはまた、もし焼いて食べたら、それはまた次回の動画にするかもしれないけど、長くなりすぎちゃうもんね。今釣れてるんだけど、あ、映ってるね。結構、今までの中で引きが一番大きいかもしれない。映ってるね。やった、やった。よしよし。おいちゃっちゃ。何してんの？日向ぼっこ。え？今日天気いいからな。よいしょ。今日は雨の予定なんだけど、晴れるのか降るのかはっきりしろよって感じになっちゃったね。ね。今日雨の予定に全く、外に出る予定をしてないんだけど。ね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 。ちっちゃい。それができるならお手でいいんじゃないちゃっちゃ。はい、お手。ね。お手。違うの。こうやればお手なる。あ、お手。お手。お手は。ちゃちゃの爪はすごいね。ちゃんと爪研ぎしてるからな。ん？
よいしょ。ご機嫌が、ちゃちゃ、ご機嫌よろしゅう。もうあったかいんでね、春なんで、ちゃちゃもね、はい。はい、はい、はい。やっと暖かくなってきたね、ちゃちゃね。よかったね。うん。ああ、暑い。暑いね、ちゃちゃ。暑くなってきたね。